本島地方では明日はさらに風が強まって一部では住宅が倒壊する恐れもある猛烈な風の吹くところがある見込みです。風が強まる前に頑丈な建物の中に移動するとともに屋内では窓から離れるなど暴風に厳重に警戒してください。閉まんないなこれ。外れを冷蔵庫と乾燥機、洗濯機と乾燥機って感じ。まずは物から見せたいと思います。
きます。